S30240ZG 仕様に乗ってます。非常に老けがいいです。時計も正常に作動します。各メーター類も正常に作動してます。懐かしい懐中電灯も常備されてます。ニッパチエンジンに乗せ替えて、今ちょうど新しいエンジンにして700キロです。鳴らし運転終わってません。いい音です。外観を見てみましょう。Gノードです。色はオリジナルのまま塗り替えしてません。デュアルマフラーです。よいしょ。ハンドルも純正です。ライトもつきます。マップライトもつきます。エンジン編は続編に続きます。